こう見えても過去にイタリア料理とワインの世界に10年はいたわけなんだけど、サラダイと食べるのが専門で、正直ピザはシェフが作るのを見たことしかない。自分で言うのもあれなんだけど、ある料理を口に入れただけでどんな食材や香辛料を使っているのか分かるくらいの舌の感覚があると思っている。知識も技術もない俺がセンスと記憶だけでパンとピザを焼いてみることにした。大体のことは勘でいけるよねという俺に、最近その道40年パンを焼き続けている人にパンを舐めるんじゃないと言われたばかりだ。コロナ禍もあってか、いろんな人が YouTube で薪ストーブを使ったピザを焼いているんだけど、見ていてどうも納得がいかない。せっかく薪ストーブで作られたいい感じの薪の置き火と密閉された高温の空間が本物のピザ窯と同じような環境なのだから、五徳やクッキングペーパーなど使わず直接ぶち込んだ方がピッツェリアで食べるあの味と焦げ目が出るんじゃないかと思い、挑戦してみることにした。なお初めて挑戦しますので、玄人の方はお手柔らかにお願いします。薪の燃える音とか皮の音を楽しんでいただくために、あえて BGM を使わず ASMR 風にしてますので、かなりシュールな映像になると思いますが、ご了承ください。